内の炭素市場はですね、基本的にはあの縮小の意図をたどってるっていうふうに考えるのが、正しい数値かなと思います。テーブルだったりソファーとか洋風のですね、生活様式が一般化されている中で、あの炭素っていうののですね、ニーズがどんどん少なくなっていると。収納具として使われていた炭素っていうのは確実に減ってきてはいます。まあ、もちろん中にはチェストとして整理炭素のような形のものはいくつかありますけれども、あの昔のようにやはり家中に炭素があるっていうような生活様式はなくなっているので、かなり炭素市場は小さくなってきているのではないかと思います。炭素だけというわけではなくてですね、現状ですと将来的に炭素を買ってくれるであろう潜在層と思われるあの比較的若い層へのアプローチを強めていて、まあ、手段としては、炭素、まあ、家具ですね、家具、あの無垢材のオーダー家具というのを、約4年前から扱い始めてまして、店舗をですね、もともとあったあの若林区の南鹿島市といったちょっとその駅から離れたところとですね、それに加えてもう1個ですね、青葉区の大町といった仙台市中心部の方に、ショールームを出しました。やはりそれが、売り上げには寄与してくれていてですね、約2年前から、展示会のような形で本格的に、アプローチし始めてまして、物理的距離なんかも考えて、あと時差も考えて、アジアを中心にしていて、現状ですと香港と上海は展示会実績があり、あと今後でいくと、タイ、台湾、シンガポールなんかはアプローチしていきたいマーケットかなというふうに考えてます。日本に対する進歩が増えているっていうのは一つですと。ただまあやはりそれだけではなくて、物に対する信用っていうのはすごくあるかなというのは感じていて、まあやはり日本のものづくりっていう、まあある意味日本っていうところに対する信用だとは思うんですけども、あのただ実際現物を見てですね、生地が透き通る、つまり木目が透き通るような仕上がりで、厚みがあるような、そしてツヤがあるっていうような仕上がりに対する評価はすごくやはり、エキゾチックなものに多分見えるのかもしれないですね。仙台炭素の技能を継承し続けるというのが企業理念になってますので、まあ、それを軸としてあの事業展開をしていこうと考えてまして、技能を生かしてなおかつ、現状 の世の中が求めるニーズに対してちゃんとフィットするものという観点で、まあ、数年前からモンマヤプラスといったあのデザイナーを入れたあの商品開発を行ってるんですけれども、あのそれの強化とですね、であとはやはり国内市場というのはどうしても今後大きな伸びっていうのは期待できない部分もあるので、まあ、やはり海外に、目を向ける、まあ、特にあのこれから伸びるアジア圏っていうのは非常に大きなマーケットかなと。